はい、皆様お疲れ様です。シュチュワンです。今日はですね、先日もねお伝えしている、インター BTC ということで、ビットコインがですねコスモスにねつながってくるようなね話がね出ているわけですけども、はい、そこでですね使われるやっぱり IBC ですねについて、今日はですね少しねお伝えできることがあるんじゃないかなと思います。エミリスの方はですね、2000万ドル以上のね TVL ってことで、最高値更新しておりますということで、だんだんですね流動性が、上がってきてるんじゃないかなというふうにね思います。この前はですね1000万ドルってことで、ありましたけども、すぐにですねもう2000万ドルになっているといったところでですね、どんどん増えてきてるのかなというところです。先日からですね、動画の方も上げさせてもらってるね、BTC に関してですね、インターレイがですね、要は、IBC を使ってっていうことで、お話があるわけですけども、このような感じでですね、インター BTC というものがね、あるわけですね。任意のブロックチェーン上のビットコインということで、インター BTC は BTC と、分散型ファイナンスの真の自由な性質を実現していると。1対1のビットコイン担保資産であり、完全に担保された総合運用可能で、検閲に強いということで、書いております。このインター BTC はですね、どこでもね使えるようなね感じになっているということで、ディファイ関係も使われていくということになってますね。流れとしてはボルトですかね、ボルトで BTC をロックしますと、いずれかを選択するか自由に実行してください。このボルトの担保によって保証されているということで、このねインター BTC っていうのもあるんですけど、ロックされた BTC に対して1対1の比率でインター BTC を取得すると、そういった流れですね。 BTC DeFi ということで、このインター BTC を担保として、貸し出しとか、収穫農業などにしようと、こういう形でですね使われていくわけですね。召喚ということで、インター BTC をビットコインの実際の BTC と交換しますということでね、そういった流れになっているわけです。ポルカドット上にということで、構築されているということでね、あるわけですけども、この絵の通りですね、コスモスにね、つながってくるわけですね。パラチェーンポルカドットとして放送されているということで、ポルカドットの総合運用性テクノロジーを通じて、イーサリアム、コスモス様、およびその他のネットワークで簡単に使用できますというふうなことです。保険で保護されていますということでね、このインター BTC っていうのが、あるわけですよね。これはですね、インターレイということで、あるわけですけども、こちらのですねサイトをね、インターレイのサイトを見てるとですね、下の方行きますと、監査済みおよびピアレビュー済みっていうところがあってですね、このインフォーマルシステムズというものがありますね。これについて今日はですねセキュリティ関係をお伝えしようと思います。これですねインフォーマルということで、インフォーマルシステムズのですねサイトの方を見ておりますが、ブロックチェーンインフラストラクチャーということでね、テンダーミントおよびコスモスプロジェクトへの主要な貢献者ということになってます。テンダーミントも、そうですし IBC それからエルメスと、いうことで、このような感じでね、書いておりますね。テンダーミントブロックチェーンシステムと、それから IBC プロトコルに関してですね。エルメスはブロックチェーン間通信プロトコル、IBC 用のリレーのオープンソース、ルストですかね、実装であり、IBC リレイヤークリックレートの元でリリースされていると、このような感じで載ってますね。フォーマル検証ツールとしてもね、こんな感じで、詳しく載っております。下の方を見ていきますとですね、インフォーマルシステムズはブロックチェーン間プロトコルのセキュリティを専門としていると。そして私たちはセキュリティ監査を実施し、ネットワークインフラストラクチャを運用し、重要なソフトウェアを開発、形式手法とブロックチェーンテクノロジーの交差点で調査を実施ということになってますね。このような形の役割です。検証としては、プルーフオブステークの検証と IBC リレーサービスをコスモスエコシステム及びそれ以降に提供していますと。ここポイント、ですね。IBC に関してもそうですと。で、監査においてはですね。ブロックチェーンエコシステムの主要なセキュリティ監査人ですということで、
アパラッチとモデルベーステストを活用した独自のアプローチを採用して、複雑なバグを見つけることができる仕様とソフトウェアのプロトコルとセキュリティの監査を実施。インフォーマルのセキュリティ監査の詳細についてはということでね、まあ、載ってますけど、はい。このような形で、まあ、監査もしているわけですね。まあ、リサーチっていうことで、はい。まあ、フォーマル検証と分散システムの交差点で大胆な研究問題についてクライアントと協力し、研究チームは先駆的な進歩を遂げましたと。まあ、このようなことをね、いろいろやっているわけですね。このインフォーマルシステムにおいてですね、はい。まあ、私たちの仕事はということで書いているわけですけどもね、はい。まあ、先ほどもあったようにね、まあ、検証などやっているわけですね。はい。まあ、インフォーマルは、コスモスネットワークのようなブロックチェーンテクノロジーがより持続可能で民主的な経済を生み出す力と可能性を信じていると。私たちはテンダーミント及びコスモスプロジェクトの主要な貢献者であり、現在プロトコルを正式に指定及び検証し、それらを、ルストに、実装することに、まあ、重点を置いていると。はい、いうことで、このインフォーマルあるわけですね。この私たちのチームというところですね。ここ見ていきますとね、いろんな方々が載っているわけですけどもね。まあ、この中で、まあ、この方ですね、イーサン・ブックマンということで、この方が載っておりました。はい、この方は、まあ、イーサン、インフォーマルの CEO ということで、まあ、コスモスを立ち上げた方でもあるわけですけども、はい、まあ、この方が、まあ、要は、まあ、監査の要はインフォーマルシステムズというところの CEO をやっているということですね。はい。まあ、エミリスに関してもそうですし、まあ、監査を、まあ、受けてですね、まあ、安全な、はい、環境を整えているということになってきますね。はい。IBC に関しても、そういうことですね。はい。まあ、まあ、セキュリティにおいてですね、非常にね、しっかりしているということで、IBC 以外にもあるわけですけども、やはり、まあ、安全性重視で考えたものだなというところで、まあ、監査もね、しっかりしていますということです。で、グラビティデックスに関してもですね、監査の方を受けているということですのでね、はい。まあ、非常に、ね、安心してですね、まあ、使っていけるんじゃないかなというふうに思っています。はい、ということでね、今回ですね、レイヤーのね、サイトを見てもですね、このインフォーマルシステムズというものがあり、まあ、監査済み及びピュアレビュー済みということで、まあ、監査済みですよということがね、証明されてるわけですね。はい。まあ、このような感じで、まあ、つながってきております。はい。ということで、今回ですね、まあ、IBC を通じてですね、まあ、インター BTC が、まあ、つながってくる、ということですね。まあ、それから、まあ、イーサリアムに関してもですね、まあまあ、どんどんね、つながってくるんじゃないかなというところでね、まあ、資金流入が非常にね、これから考えられるかなと思っております。はい、まだつながってない状況で、まあ、結構なですね、まあ、ボリューム出てきていますので、はい、エミリスなんかも非常にね、上がってきてますよね。はい、まあ、そしてオスモシスなんかも結構ですね、使われてきております。はい、まあ、これによってですね、ディファイ関係非常にですね、面白くなってくるんじゃないかなと思ってまして、まあ、コスモスディファイプロジェクトをですね、まあ、より幅広いユーザーベースを、まあ、蓄積していますと。グラビティデックスプロトコルによって可能になったより安い料金、改善された価格設定モデル、および最低取引の機会により、まあ、イーサリアムディファイの多くがコスモスで実行されるようになると。セロやポルカドットなどの他のチェーンに接続するための、まあ、追加の作業が進行中であるということで、まあ、ディファイが、まあ、総合運用性を求めていることは明らかと、はい、いうことですね。はい、まあ、必要なことになるわけですね。はい、まあ、ディファイトークンやプロトコルからの貸し出し、借り入れ、ステーキング、収穫農業など、まあ、従来の金融以外の存在する代替の金融機械の真の世界にもかかわらず、人々は依然としてビットコインを望んでいるというようなね、まあ、傾向なんですけど、はい、まあ、このビットコインをですね、やっぱり、まあ、つなげるようになったらですね、やはりね、まあ、いろんなことができますし、いろんなところで行き来ができる IBC を使ったらですね、まあ、そういうことができるということはね、すごいね、はい、まあ、ユーザーにとってもやりやすい、そして、まあ、IBC を使ってもらえるということでね、非常にね、面白いことになってくるんじゃないかなと思いますね。はい、これがね、いつかっていうのはまだ発表されてませんけども、まあ、今後ですね、イーサリアムも
イーサリアムとね、まあ、EVA 互換のネットワークで、まあ、利用できるようになったりもするので、はい、まあ、そういったことを考えるとですね、イーサリアムだけでもですね、あのエコシステム、まあ、時価総額は、まあ、あの最近の、まあ、金額ですと時価総額6600億ぐらいあると、はい、まあ、非常に大きな市場をね、もたらすことができるわけですね。はい、まあ、いよいよそういったブロックチェーン同士の、総合運用ということで、まあ、非常に期待されているところですね。はい、まだまだですね、あの過小評価されてますよということでね、本当に価格がですね、まあ、信じられないという意見がね多いんですけど、はい、まあ、今後ですね実際につながってきてですね、流動性がね上がってくるんじゃないかなと思っております。はい、ということでね、あのビットコインがインター BTC でコスモスにやってくるというようなことで、まあ、先日からお伝えしていますが、本当にねビットコインがね、まあ、入ってくるとですね、まあ、あのビットコイン IBC を通じて、まあ、イーサリアムの方行ったりとかですね、まあ、いろんなところ行きながらですね IBC をまあまたいでいくということになってきます。まあ、想像していただけたらいいと思うんですけど、まあ、異なるブロックチェーン同士を、まあ、つなげるトークン交換できるということは、ね、非常に大きいことですし、はい、そしてですねやっぱり、まあ、グラビティデックスでもそうですけどね、まあ、手数料がね半端なく安い、はい、他と比べるとですね、まあ、そういったことも実現できているというところで、今後ですね、まあ、どこを使うユーザーがね使っていくんだというところになってきますね。はい、まあ、例えばあのグラビティデックスで使うね手数料も安いですし、そしてグラビティデックスね、あのインターフェースのエメスを通じて、アクセスしていくとですね、まあ、非常に何でもできるようになってくる、はい、っていうのが、まあ、一つね、言えるんじゃないかなと思いますね。はい、ということで、ね、まあ、セキュリティの面もね、これからどんどんね面白くなってくると思いますし、まあ、共有セキュリティということでですね、セキュリティの貸し出しっていうのがですねハブでね行えるようになるということで、まあ、あるわけですけども、はい、まあ、まあ、ベビーチェーンといったねものまでもねセキュリティなど、使っていけるっていうのはですね非常にね大きいことです。このインフォーマルシステムズに関してもね非常にねしっかりした、監査機関ということになってきますし、まあ、そこの監査を受けながらやるということで、まあ、非常にね安全性を重視した、ことだなと思っています。はい、まあ、やはりですね、まあ、ユーザー重視ということでね、まあ、安心して使える取引所がね、皆さんいいと思いますし、はい、まあ、今後ね、まあ、そういった安心感安心を持って取引ができるということは、まあ、絶対に必要なことだなと思いますね。まあ、ハッキングとかいろんなあることがある中でですね、まあ、このね、まあ、コスモスの、まあ、技術を使っていけば本当に、セキュリティの強いものになっているということになっております。はい、今後もですね、まあ、この、まあ、共有セキュリティっていうものもですねどんどんですね普及していくことが、まあ、想像できるし、あとはですね、まあ、インセンティブの問題とかっていうのはね結構出てくると思いますけども、はい、やはり、まあ、利点がないとですね、まあ、いろんな意味で、まあ、これからなんじゃないかなというふうに思います。はい、ということでね本日は以上となってます。最後までご視聴いただいてありがとうございました。それでは失礼いたします。